鳥ピケの鳥散歩新シリーズ始めました。この動画では野鳥の日常を深掘りしていこうと思います。野鳥撮影をしていると野鳥の何気ない姿から珍しい姿までいろんな野鳥の仕草を見かけることがあります。インターネットで検索してもあまり情報が出てこない野鳥の細かい仕草を一緒に観察していけたらなぁと思います。その中で野鳥撮影での苦労や楽しさを織り交ぜてアピールしていければと思います。さあ野鳥の世界へようこそ。緑色の野鳥が枝に止まっています。可愛らしいですね。この鳥はメジロという鳥です。大きさはスズメと同じくらいです。目の周りが白く円状になっているためメジロと呼ばれます。動きがすばしっこくなかなかうまく取れません。甘い蜜が好きで春になると桜の花の蜜を吸っている姿をよく見かけます。あれ、なんか姿勢がいい鳥が立っています。立ち止まっては走って立ち止まっては走ってを繰り返しています。この鳥はつぐみという鳥です。急に走って動くためカメラが追いつきません。つぐみが地面を歩いているときは餌を探しています。どこに餌があるかというと地面の下です。地面に潜っているミミズを器用に探します。地中を何度もつついて何度もつついてミミズを引っ張り出します。木に小鳥が止まっています。カワセミです。カワセミは川の岸辺にある木や草によく止まります。木に止まって休憩していることもありますし、魚を捕まえるために木に止まって魚を探していることもあります。お目当ての小魚を見かけたら木から斜め前に飛び出し、魚めがけて一直線に川に飛び込みます。魚を捕まえた後はもう一度同じ木に戻って魚を食べることが多いです。川の水面を黒い鳥が泳いでいます。この鳥はオオバンという水鳥です。基本川を泳いでいます。たまに地面に上がることもありますが、意外と胴体と足が大きいです。鳴き声が独特です。パオパオッと鳴きます。あまり鳴かないのでオオバンが鳴いている姿を見かけたらラッキーです。赤い頭に白い頬、ミコアイサがいました。こちらはおそらくメスかも。時期によって灰色が変わり、オスでもメスのような色合いをしていることがあります。このような姿はエクリプスと呼ばれます。オスはパンダのような配色の毛色でパンダと似ていることから愛称でパンダガモと呼ばれています。ミコアイサは水中に潜ったり水面で羽ばたく場面をよく見かけます。空を何かが旋回しています。トビです。トビは上空を長い間旋回します。ピーヒョロローという鳴き声を時々上げます。無意識に聞こえていることもあるんじゃないでしょうか。飛ぶのに疲れたら木の枝に止まり羽を休めます。ムクドリがいました。木の枝に止まっています。木と同じ色をしていますね。鳴き声はキュルルキュルルという独特な鳴き声です。時には数万羽で群れをなし上空から糞を撒き散らします。都会では嫌われています。地面に降りたら常に下を向いていて木の実や虫を探して食べます。大サギがいます。何かに興味を持つと頭の毛を逆立たせます。首を折り曲げて羽繕いします。カラカラという鳴き声を上げるのですが、飛び立つ時など特定のタイミングでしか鳴かないため鳴いているところをうまく取るのは難しいです。こちらの大サギは魚を捕まえています。残念ながらピントはずれていますが捕まえられたようです。カワウもいました。カワウが潜水して魚を探し始めると大サギも後を追うように魚を探し始めます。どちらが魚を先に捕まえるかの競争が始まります。カワウは浅瀬に長時間立って休憩します。飛び立つ時の加速が遅いため長い助走距離が必要です。こちらのカワウは
頭が少し白いです。オスの婚姻色で、繁殖期には頭の部分が黒色から白色に変わります。こちらはアオサギ、空を飛んでいます。青い冠羽が長く、風でたなびきます。魚を見つけると魚めがけてくちばしを突っ込みます。こちらのアオサギはくちばしで内側の羽や外側の羽を歯づくろいしています。こちらはコサギ、いろんなサギがいます。コサギは足をブルブルさせて、水中の魚をびっくりさせて岩陰から出そうとします。岩陰から出た魚をくちばしでつつき丸飲みにします。枝にカワラヒワがいました。色が薄いのでメスでしょうか。オスは濃い緑色をしています。カラスがいました。日本には大きく2種類カラスがいます。ハシブトガラスとハシボソガラス、この2羽はどちらでしょうか。見分けしてみましょう。ハシブトガラスは頭が盛り上がっていて、くちばしが太い特徴があります。ハシボソガラスはくちばしが細くスラッとしたイメージです。シジュウカラがいました。ツピーツピーと鳴いています。途中で鳴き方が変わりました。シジュウカラは鳴き方によっていろんな意味を他の鳥に伝えています。最近鳥が言葉を話しているということで YouTube で話題になっていたので、その動画を見てみてもいいかもしれませんね。概要欄に貼っておきます。モズがいました。木の下をしきりに見ています。餌を探しているのでしょう。あ、飛び立ちました。こちらのモズは木の枝にくちばしを打ちつけました。なかなか見かけない仕草です。浅瀬を白と黒の小鳥が歩いています。セグロセキレイです。セグロセキレイは浅瀬で食べ物を探して食べます。浅瀬にいる小魚や虫などが餌です。斜めの枝に止まっている小鳥がいました。カシラダカです。よく草の種を食べている姿を見かけます。キジバトがいました。尾羽を手入れしているようです。首を後ろに折り曲げて丹念に歯づくろいします。違うキジバトもいました。こちらも尾羽を手入れしています。次はお腹の羽を手入れし始めました。お腹の毛がモフモフしていて触り心地が良さそうです。地面に落ちている餌を探して食べています。マガモがいました。頭が緑がオスで、全体的に茶色いのがメスです。首を折り曲げて歯づくろいしています。水面に浮かびながら首を水中に突っ込み餌を食べます。白石霊がいました。白石霊はよく地面の上を散歩しています。コンビニの近くでよく見かけるのでコンビニ鳥ということで有名です。買い物客の食べこぼしを狙って食べています。本日の鳥散歩は以上です。今日もたくさんの野鳥に出会えました。鳥はどこにでもいます。外を歩いているといろんな野鳥に出会えます。野鳥の鳴き声が聞こえたら、ぜひそちらの方向に目を向けて野鳥を観察してみてください。ここまで見てくれてありがとうございます。このチャンネルではこれまで野鳥撮影を行ってきた経験を言語化して、野鳥撮影を始めたい人に必要な知識を解説しています。これからも野鳥撮影に役立つ情報を発信していきますので、見逃さないようにぜひチャンネル登録してください。ではまた次の動画でお会いしましょう。